仕掛け使いたいあったりとか、スナップとか使いたいんだったら。あ、わかりました。動画あるけど大丈夫です。はい。止まったら船長さん。一番そこですかね。一番そこでせいちゃん持ち方が。動いとこう。はい。はい、チーズ。オッケー。こっち向いて。一個ですか。一個。水出しで噛む。3匹。すいません、ビデオです。顔の近く。の島の海で捕まえよう大きな希望ひとしずく仲間と共に笑顔咲かせ釣りの魅力いつまでもよわーナイスすごいすごいすごい潮風が頬を撫でてみんなで話す笑い声竿を開ければきっと来る思い出に残る大物が因島の海で捕まえよう大きな希望ひとしずく仲間と共に笑顔咲かせ釣りの魅力いつまでも風が頬を撫でてみんなで話す笑い声竿を上げればきっと来る思い出に残る大物が因島の海で捕まえよう
大きな希望ひとしずく仲間と共に笑顔咲かせ釣りの魅力いつまでも夜の港で火が灯る一日の終わりもまたいい次の釣りに心を寄せ明日も出発仲間と共に因島の海で捕まえよう大きな希望ひとしずく仲間と共に笑顔咲かせ釣りの魅力いつまでも因島海の上で共に釣りを楽しもう